ならではのダンス音楽の祭典です。世界はたくさんの芸術や文化でいっぱい。今日はそんなきらめきの一つであるダンスを素敵な仲間たちが見せてくれますよ。さあ、ミッキーの準備はいい？それじゃあ始めよう。僕にもやらせてよ。
びっくりした？クールでしょ？ね。みんな楽しんでるかい？いろんなダンスと音楽、どれも最高に魅力的だね。なあドナルド、次は僕の気分だよ。楽しみだな。よし、走りましょう。スタート。ラテンをこよなく愛し、ラテンにこよなく愛される我々がお届けするザ・ラテンフィーバー。まずは陽気なサンバのリズム。
どれもとっても簡単、すぐにその場でできちゃうダンスなので、ぜひ恥ずかしがらずに参加してくださいね。隣の人とぶつからないように気をつけて。それでは早速、まず1つ目はサバンナの大地を感じるラフィキのダンスです。ラフィキのダンスは肘を引くのがポイントです。それでは皆さんも一緒にやってみましょう。3、はい、1、2、3、4、5、6、7、はい、皆さんその調子ですよ。さあどんどんいきますよ。続いてはとってもキュートなラプンツェルのダンスです。こちらは足をつけるのがポイント。これもやってみましょう。3、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、皆さん素晴らしい。さあお次は最高にクールなヒロのダンスです。ヒロは身を切るのがポイント。さあみんなで3、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、皆さん最高にクールですよ。お待たせしました。最後はとっても陽気なミラベルのダンスです。ミラベルのダンスはとにかく明るく楽しく踊るのがポイント。いきますよ。3、はい、1、2、3、4、5、6、7、8、完璧です。さあこの4つのダンスを本番ではランダムに踊ります。私たちが選んだダンスを心のままに踊ってください。それじゃあ早速音楽と合わせて練習してみましょう。まずはラフィキのダンス。3、はい、お次はミラベル、次はラプンツェル、最後はヒロ。皆さんとってもいいですよ。次はいよいよ本番。間違っても大丈夫です。音楽に合わせて心のままに踊りましょう。みんな一緒に。最初はミラベル、次はヒロ、ラプンツェル、最後にラフィキ。皆さんもっともっと盛り上がっていきましょう。さあみんなで元気よく手拍子。もっと音楽に乗って。さあ今度はみんなで大きな声でシャウトいきますよ。その調子。もう一度。皆さんのダンスとっても素敵でしたよ。ありがとうございました。元の席に座ってください。どうもありがとう。はい、座ってください。